天候よほとばしり。逃げられんぞ。天空を巡る星々よ。かの者を守りたまえ。灼熱の炎で全てを飲み込め。ソニア。どうしたコムス。うるさい。
もう諦めボーゼル様のけやめるんだソニア。お兄ちゃんが悪いんだ。かの者を守る盾となれ。かの者を守りたまえ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。聖なる力よ。荒ぶる闘気よ、舞いほばけ。やめるんだソニ。どうしてよ。それは違うぜ。奴はお前に復讐。私は。それは違うな。でもソニア。陛下、今回の働き予定よりかなり早いよ。となると休む暇すら与えられぬが分かっております。お待ちください。いい品だ。さあ行くぞ。今度こそボーゼルを倒すんだ。ラテア水郷で漂流兵団を率いてるわけじゃないんだよ。
でもっと戦える。